この実験ってしたことないよね。あんのかな。わかんない。あるとしたらちょっとやばいね。記憶がいろんな実験をしすぎてよくわからなくなってきました。はい、皆さんこんにちは。車の大自然カフカシノピーです。今回はちょっとした実験を行っていこうと思います。で、前回ソフト99のプリズムシールドとあとレインドロップをボンネットに施工して両方ともまあ撥水系のコーティング剤だったんですが、その撥水系のコーティング剤の上に今回お持ちしたゼロウォーター、まあ、疎水に近い感じの水が引いていく感じのコーティング剤、これを施工したらどうなるのかっていうのをまあやっていこうと思います。まあちょっと参考になるかどうか別なんだけども、例えば撥水コーティングを施工しました。で、浸水系にやっぱしたい、疎水系にしたい、その上から施工してはっきりとしたこの差が出るのかどうか、ちゃんと上に乗っかるのかどうかって気になる人いるんじゃないのかな。いちいちねちょっと下処理もするのもめんどくさいと、けどまあ違うコーティング剤を施工したいみたいな、それがまあ耐久性ってなるとまたちょっと話が変わってきて、下のやつが剥がれると同時に上のやつも剥がれるのかどうか、その辺もちょっと検証していかないといけないんだけども、まあ、今回はまあとりあえず撥水コーティングの上に、まあ、この浸水疎水コーティングを施工したらこの効果、撥水効果はまあどっちになるのかっていうのを見ていこうと思います。そしたらやっていこう。そうしたらこちらのボンネットにゼロウォーターを施工していこうと思います。左からレインドロッププリズムシールド、レインドロッププリズムシールドだったんですが、現状ちょっとお見せします。ここレインドロップ変わらず撥水してます。でプリズムシールド変わらず撥水してます。この2面はまあ乾式ボディが乾いた状態で施工した面なので、まあ奥2面はまあ濡れた状態で施工したので、まあそれと比べるとまあこっちの方が撥水力が強いと。でその隣いきます。はい、こういった感じでコーティングを落としておきました見えづらいね。こう真ん中2面です。右側はコーティングを落としてあります。で左側にプリズムシールド施工してあるので、この2面を使ってちょっと今回実験を行っていきます。でまあ両サイドはちょっと比較用に一応この撥水を残しておいたっていうぐらい、使うのはこの2面、プリズムシールドという撥水剤の上にゼロウォーターで水の動きが変わるのかどうか。でこっち側は一応まあ落としてあるので、まあ通常施工みたいな感じかな。それでまあ普通に施工した方と撥水剤の上にゼロウォーターで、まあちょっと水の動きを見やすくするために一応こうしておきました。それやっていきましょう。そしたらまあ乾式でいきます。ボディが乾いた状態での施工、まず左から。飛ぶのよね。この実験ってしたことないよね。あんのかな。わかんない。あるとしたらちょっとやばいね。記憶がいろんな実験をしすぎてよくわからなくなってきました。そしたらまあ右側下地処理をして、まあコーティングを落としてある方ですね。まあこんな感じでいいでしょう。そしたらちょっと1日置いて明日、まあ、どういう変化があるのかちょっともう一度確認してみようと思います。はい、そしたら1日経過したのでちょっと水をかけていきます。果たしてどうなのか、浸水になっているのかどうか。あー寒い。いきます。あれれれれ、なんか違うぞ。ちょっとシャワーで行こう。あれ一緒か。左の方がなんか水引いてくの早い気がしないですか。こう水かけてる時にもなんかちょっと違うんだよな。ほら、
これはどこかに撥水成分が混ざってて、そこがこう分裂してみたいな感じなのかな。いや、わからん。なぜかはわからん。でもうちょっとさ、花粉って飛んでるのかな。さっき花粉っぽいのがなんかちょっと付着してた。もう飛んでるのか、わかんない。花粉症の人じゃないからちょっとわかんないんですよね。敏感じゃない。ちょっと軽く洗ってもう一回水をかけてみます。まあ一日だからそんな変わんないと思うんだけど。全然違う。こっちはまあ浸水、まあ疎水、これ難しいね。難しい。そのなんか浸水と疎水のこの境目が結構難しいっていうか、まあ結構ゆっくりなので、まあ浸水って言っちゃっていいのかなとは思うんですが、でこの面プリズムシールドを施工した上にゼロウォーターを施工したところは水引きが早いんですよ。なんか疎水みたいな感じ。また面白いね。そしたらまあ一個左側、こっち側とちょっと比較してみます。もうそもそもゼロウォーターが乗ってないんじゃないのかと。プリズムシールドがちょっと落ちてきてああなってるんじゃないのかという可能性もなきにしもあらずなので、一応まあレインドロップを施工してたところ、撥水力はレインドロップとプリズムシールドほぼ一緒だったので、そんなまあ違いはないと思うんだけど、ここと比較してみます。全然違うね。ここはまあ水の膜をこのように張れるんだけども、こっちはねちょっと厳しいですね。張れないね。まあプリズムシールドもこんな感じだったんですよ。ってなるとなんか中間ぐらいになったのかな。なんでだろう、わからないけど面白い。何この結果。僕の予想だともう完全に浸水状態になって、だからまあ下地処理をしたゼロウォーターの面と同じ動きをすると思ってましたけど違うのね。なんでだろう、この水の動き好きだけどね。結構調子良くない。なんか早すぎず遅すぎず、もう本当拭き取り不要ですね。やっぱ遅すぎてもこの右の面ね、ここのまあゼロウォーターだけ施工したところ、ここはもう結構遅いんですよ。ここまあじわじわっとくるんですよね。これだとちょっとねじれったい感じもする。だったらこの左ぐらいの速度で引いてってくれた方が洗車はしやすいんじゃないのかなと思うけど、どうでしょうか。ちなみにプリズムシールドをまあ湿式で施工したところ、ここはちょっと撥水力が湿式の方がちょっと弱い、だからある程度まあこの膜を張れるんだけども、分裂はやっぱ早いな。またこことは違った水の動き、何なんだろうね。洗車ってなんか奥が深いな。なんか目に見えない部分、これがまあもろ上にかぶさってて、まあこっちと同じ水の動きをしてたら、ちょっと洗車を何回かしていつか撥水の動きに変わるのかっていうのをちょっとやりたかったんだけども、無理だね。目で見えるものじゃないからちょっとわからない。何なんですか。いや面白いけど嫌いじゃなかった。はい、といった感じで動画の方以上になります。で今回はプリズムシールドというコーティング剤、これはもう撥水なんだけども、この上に浸水系のコーティングゼロウォーターを施工してみたらどうなるのかっていう実験を行ってみました。で、まあ結果はこれなんでだろうなと思うんですが、まあ、普通のゼロウォーターの水の動きではなく、ちょっとね速度の速い疎水系の動きになりました。でまあ撥水でもない、元々のプリズムシールドの動きでもない、なんか混ざったような感じで、まあここでね思い出したのが、ゼロッターって覚えてますかね。ゼロウォーターとゼロドロップを混ぜたらどうなるのか、あの動きにねちょっと近くなったのかなと。けどまあ違いとしては、あれはまあ液剤をもうそもそも混ぜたんですよ。で今回のは、まあ、プリズムシールド施工して、でまあその2日後にゼロウォーターを施工したと。僕はもう1個目施工、2個目施工で、こういうまあ層ができてるんだと思ってたんですが、これがこう混ざってんのかな。なんだろう、よくわかんないです。まあ、実際にこのコーティングのこのナノマイクロとかになるのかな、この粒をこう見ることはちょっと正直無理なんですよね。顕微鏡でも無理でしょうね。いやちょっと一気に謎が深まりました。なんかちょっと分かる人教えてください。なんでこういう風になるのか。
なんかまあ馴染んでんだろうなこの粒子。そうするとこう、わかんないけど、まあ水の動きは結構ね好きでした。で今回の検証つかこの実験で思ったのは、まあ、何か撥水材の上にその次また新しいのを乗せたりすると、まあ、本来の動きじゃない可能性がありますよということですね。まあ、しっかり落とした方とは全然水の動きが強かった。なんでだろうね。まあ、とりあえずまあコーティングを施工したい場合は、まあ、下処理をした方がいいんだけども、この下処理もまあ例えば削るっていう作業をすると、まあ、毎回ね施工時に削るってもうめんどくさい。で塗装面も何回も言うけど目で見ることができないので、どれぐらい削ってるのかも分かんない。すごいねリスクがちょっと大きすぎるので、まあ、ちょっと難しい問題にはなるんだけど、まあ水垢スポットクリーナーとかで落とすのがいいのかな。それもだけど毎回やるのめんどくさいしなといった感じ。まあとりあえず今回はこんな感じでちょっと締めさせていただきます。今回のこの動画が面白いなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた来週。いやーなんでだろうね。